ジャン一世は、ブラバント公、リンブルフ公。父は、アンリ三世、母は、ブルゴーニュ公ユグ四世の娘アデライド。アンリ四世の弟。1267年、兄のアンリ四世を精神薄弱を理由に廃位させ、ブラバント公を継いだ。1283年、リンブルフ女公、イルムガルトの死後に、相続争いが勃発したが、 ジャンは1288年のボーリンゲンの戦いに勝利、ルクセンブルク博ハインリヒロクセイを打ち取り、リンブルク公国を支配下に収めた。1270年に、フランス王イ9世の娘マルグリットと結婚、翌年に息子を出産したが、母子供に死去した。1273年に、フランドル博、ギード・ダンピエールの娘マルグリットと再婚、4人の子を、設けた。 ゴドフロワジャン2世、マルグリット神聖ローマ皇帝兼ルクセンブルク博、ハインリヒ7世と結婚、マリーサボイア博アメデオ5世と結婚。ありがとうございます。